ひろゆきッズチャンネル。さんお年玉あげますか？あげません。僕基本的に喪中なんで残念ですね。いや、やっぱね、世の中にはこういろんなね、亡くなった方がいるので、やっぱりちょっと藻が開けることができないので、お年玉残念ながら。おっと、まあね、なかなかね、藻がいつか開けるといいんですけどね。ご視聴ありがとうございました。さあ、今すぐチャンネル登録しよう。チャンネル登録すれば君もひろゆきッズだ。